毎週水曜日ミックスキッチンです。今日教わる料理をもう一度教えてください。はい、今日はミートボールのスパゲッティを作ります、うん、ミートボールのパスタってちょっと私の中では珍しいというか初めてなんですけれど、イタリアではよく作られるんですか？イタリアでも作りますし、結構アメリカの方でも作りますし、あのルパンのアニメとかにも行ったことあります。豪快に食べるシーンありますよね。そうです、はい、結構ボリュームもありそうですよね、はい、それでは材料をご紹介します。ミートボールのスパゲッティ2人分です。ミートボール10個、トマトホール 200g、 ケチャップ大さじ2、水 250cc、 トマト角切りにしたもの1個、きのこ 50g、 チキンコンソメ小さじ2、スパゲッティ 160g、 粉チーズ適量、オリーブオイル適量となっています。それではミックスキッチンスタートです。スタートです。コロコロ、はい、これミートボールでしたね。はい、さあまずは何から始めましょう。はい、フライパンを用意していただいて、オリーブオイルですね、火つけないでいいんで、オリーブオイルを入れてもらって、肉団子ですね、これ冷凍の肉団子を今日使います。はい、で入れてもらって火つけてください。もう火をつけずに材料を入れた方がいいんですか？はい、熱いのに入れるとどうしても焦げやすくなるので、うん、それをちょっと防ぎたいんで、うん、もう材料を入れてから火をつけていただければいいです。なるほど。でこれちょっと表面に焦げ目をつけるような感じで、はい、ちょっとほっといていただければ、はい、どのくらい焦げ目がついたら、こんがり色がつけばいいんで、うん、本当すぐだと思います。もう表面だけでいいので。もう音がしてきましたね。はい、そうですね。パチパチと。これつくねっていうのは、はい、もう既製品以外手作りで作ったりもするんですか？作ってもいいです。はい、イタリアだとミンチ買ってきて自分で作ったりしますけど、でも今冷凍で十分美味しいんで、これで大丈夫だと思います。はい、はい、まあ、少しずつこうやって火を通していくんですけれど、はい、表面だけ色をつけていくような感じで、やっぱりこうミートボールってお子さんも大好きですね。そうですね。で本当に今日は簡単なんで、うん、まあ見ていただければ分かりますというぐらい簡単なやつなんで、今日の中継先の部活男性の子たちにもいいかもしれないです。もっとミートボールいっぱい入れてもらって作ってもらってもいいです。ああ、ミートボールの数は自由なんですか？もう自由です。もうこれは、はい、でこんな感じでちょっと色がついてきたら、はい、うん、いい音がしてきましたね。はい、でちょっと弱めていただいて、はい、トマトホールですね。はい、トマトホールを 200g、うん、はい、でケチャップですね。はい、ケチャップが入るんだ。そうですね、トマトホールとケチャップ。お水です。はい、うん、もう全部入れちゃっていいんですね。全部入れちゃってください。はい、でそこに、トマトの角切りですね。はい、でキノコですね。キノコ今旬なんで何でも、本当に何でもいいです。椎茸とかでもえのきとか何でもいいです。で、チキンコンソメですね。チキンコンソメ小さじ2ですね。はい、でこれでちょっと混ぜていただいて、はい、火強めていって、強火ですね。強火でもう沸騰させてください。はい、もうこれで準備は終わりですか？これでとりあえず準備は終わりです。大体何分ぐらい？もうすぐ沸けばいいので、はい、でこんな感じで沸騰したら、はい、沸騰したらスパゲッティをこれ折って中に入れてください。でこんな感じで全体が浸かるような感じで、あ、なんかお湯で茹でるイメージがありました ね、パスタで。その茹でたパスタを入れるものとは違うんですか？仕上がりがやっぱりちょっと違いますけど、これは本当に簡単なので鍋一つでできますので。どのようにちなみに変わるんですか？茹でたスパゲッティ入れるとやっぱりあっさりします。こっちの方がしっかりした味付けになります。でこの状態でちょっと中火ぐらいにして5、6分煮詰めてください。この状態で5、6分煮込むんですね。はい、で今日はちょっと時間がないんで、はい、差し替えます。はい、もう実際に煮込んだ、はい、火を入れたものを用意してます。はい、でこれぐらいの状態まで水分がなくなるぐらいまで煮詰めてください。絶対美味しいですね。美味しそう。しっかりでも色もつくんですね。そうですね、水分することによってスパゲッティ茹でるのと同じ状態になりますので、先ほどはい、トマトホールプラス、はい、カットしたものも入れてましたけれど、はい、それトマトホールだけではやっぱり、やっぱりフレッシュ感入れるとさっぱりしますよね。どうしても味が濃くなりすぎるので、フレッシュのトマトを入れた方が美味しく仕上がると思います。でこんな感じで水分が取りましたら、はい、うん、出来上がりです。出来上がりですか？早い。はい、さあもうできちゃいました。早い。もう本当に鍋に全部具材入れて、本当に5、6分で出来上がりますので。いや、洗い物少ないのも嬉しい。はい。あっという間ですね。はい。で、あとは盛り付けですね。盛り付けていきますね。はい。
香りがいいな、またここまで。お皿を用意、このトマトの酸味とね、つくねのこの香ばしい香りも広がってますよね。あと鍋一つでできるっていうのもいいですよね。本当にいいと思います。これは洗い物も少なくて、はい、すごいありがたいですけど、本当にこんなに簡単ならやってみようってちょっと思います、ね、そうですね。男性されるのはいいかもしれないですね。これならできそうかなっていう気がしてますね今。でこれで、あとは粉チーズがあれば、はい、あ、たっぷり振ってください。多めにお願いします。やっぱりこう大久保さんのお料理結構粉チーズ使いますけれど、粉チーズあった方がいいんですか。はい、あった方が美味しくなりますやっぱ。あ、コクが出る、そうですね、見た目もいいですよね、はい、ということでミートボールのスパゲッティ完成です。